お、なんだ。ベッキーのお父さんが視察に来る。マジか。アピールしよう。みんないつもより、テキパキ運動してるんじゃないかな。ここはチューリップスのグラウンドかな。なんかめちゃくちゃかっこいい人来た。ベッキーのパパさすがにかっこいいですね。ガクトみたいですね。普段パープルで出てくるね、影山さん想像してたんですけど、こんなかっこよかったんだ。はい、そうであります。まあそんなに緊張するな。責任者は君かい。はい、キャプテンのロバートであります。ロバートくんか。威圧感のあるスカウトですね。正直言って草野球チーム並みだな。そうですか。しかし、一人だけ光ってる奴がいる。まさか、それは、ヤーベンか。アルビンか。パパもやっぱりそう思う。監督を連れてきてくれるらしい。14% は無理。いよいよシーズンが開幕する。チューリップスは7年間最下位？そんな弱いんですね。ちなみに同率5位を決めた伝説の試合。結局まあ最下位ですからね、同率5位は。何ですか？今日は嬉しい知らせがある。お、監督が来るらしいですね。みんなちゃんと挨拶するんだぞ。キャプテンも後ろに来てるよ、こいつ。これは監督ですか？なんか強そうな監督ですね。ストーンだよ。伝説のストーン監督。誰だ？その昔鬼監督として襲われた人物。ワールドシリーズ大敗をきっかけに、最後に球界から姿を消した。うん。なんだ、こいつ喋れないのか。そうですか。ありがとうございます。何語を喋ってるんですかね。まだまだ未熟だけど、将来有望な選手がたくさんいる。本当に言ってんだ、それ。ヤーベンとアルビンぐらいしかいないですけどね。有望な選手。君たちの中からは未来のメジャーリーガー出ること、私は期待してる。まあ、大学生ぐらいまでなら急にね、急成長することもありますからね。大学で覚醒することもあり得ると。なんでベッキーにはその言葉がわかるんだ。私は昔から変な人とコミュニケーションを取るのが得意だったから。それと俺のことも含まれているんじゃ。もちろん含まれている。ベッキーは翻訳係としていいですね。この人は本気でメジャーリーガーを育て上げようとしている。うむ、安西先生、お願いします。運勢がアップした。運勢って一体何なんでしょうかね。とりあえずパワー to the people で行きましょう。マッスル大学ホームラガンド、マイティスタジアム前。ここがアイアンストーンズの本拠地か。こっからオイラたちの伝説が始まるでやんす。そこのバカコンビ、荷物運べ。1年生なんでね、こういう雑用も仕返していく。どうせアルビンは持ってないんだろうな、荷物。全員揃ったようだな。では監督の方からオーダー発表。まだ言ってやがる。うめ、オーダー発表。以上よ。出れなかったんですね。まあまあ、ベンチでね、応援するということも、重要ですから。練習して監督にアピールすることが大事だ。なるほど。実際俺もトビーも1年目からレギュラーだったしな。絶対レギュラーになってやる。あれは移動商店の主、ブアイソンでやす。なんだそれ。ブアイソン。うわ、強そう。パックリ割れた顎。これ、ウィリーじゃないですか、ウィリー。なんか食堂のおばちゃんが言ってたやつ。この人がブアイソンでやす。バイソンが大学に顔を出した時のみ、ショップで買い物ができます。ここでなんかバットとか買えるんですかね。そうだ、バット買わねえかい。一本だけ中古品か。木製バット。別にいらないけどね。はい、置いときたい。挑戦も置いときたい。ヤーベン、いらん。ヤーベン使おう。そうだ、ヤーベン買えよ。嫌でやんすよ。試合は金属バットでやんすよ。フリでやんす。メジャーリーガーは木のバットだよな。プロを目指すなら木のバットに慣れておくってのはいいと思うんだよな。小湊のように木のバットで試合に出てもいいんじゃないか。あえて木ってところが男らしいよな。なんだ、ブアイソンに買収されてるんですかね、ヤンバルは。オイラ買ったでやんす。ショップ、今320ドルあるんで、買いますか。バーニングアーチが2万ドル。2万ドルじゃなくて、2万円。パワリン買っとこう。パワリンは多くあって困んないでしょ。しかも結構安いしね。なんでピーター。どうした？フォームさ。フォーム改造？今の松井秀喜のフォームがいいんで嫌です。よかった。あんな変なやつに改造されてたまるか。休もう。1年ぶりの実家か。チェリーパイ楽しみだな。ただいま。オーヤンバル。親父がいるね。母さんどうした？急な仕事が入ったらしいぜ。
なるほど。親父が働かないからだろ。それにしてもなんでこんなに散らかってるんだ。ちょっと探し物だ。うん。ピザ頼め、ピザ。ピザか。20分以内。これは、ウーバーイーツで頼むんすか?いや、出前館にしとこう。ピザ屋の配達を妨害すんだよ。やばいな、親父。なんだこのグラブは。まさか親父のグラブ?古そう。このグラブ親父のだろ?うん。あ、親父が野球やってたことすら知らなかったんだ。男らがガキの時は野球くらいするだろ。まあそうですよね。そんなグラブどうでもいいから捨ててこい。どうしようこれ。捨てない方が良さそうだな、なんか。親父とのハイパー特訓イベントみたいな、そういうのありそう。親父実は昔すごい選手だったみたいな、ありそうだな。挑戦とか、ここは。キャッチボールしようぜ。ドル、え ?1 ドル。まあ、100円だな。100円渡したキャッチボール。行くぜ。ビュー。権力 G だからそんな大した球速は出ないはず。69球目。まさか1球ごとに。1球ごとに1塁だったりする、これ。親父の本気ってやばいんじゃない?早い!何ぼっとしてんだ。約束の70ドル。やっぱり1球ごとに1ドルだったんだ。1球1ドルやばいな。7000円。なんで7000円渡さなきゃん。監督の評価上げていかないとね。思いっきりファールだ。ここを X の私物打つ。誰だこれは。新しいキャラクター登場。誰かにボールが当たっちゃった。ここはどこ、私は誰。まずい。1学年上のアニーハンター先輩でやんす。一つ年上なんですね。男の人ではなさそうですね。女性かな。シンクタンク大学から転入してきた校内随一の数学の天才でやんす。マジか。その人の頭にボールをぶつけちゃった。高級。しかも、ファールを直撃したってことはやばくね?そんなんやばく、やばいぞ。今、医務室に運びますから。あいたたた、一体何が?すいません、野球部の練習をしててファールボールが当たったんです。すごい衝撃だったわ。衝撃っていうかもうね、激痛というか、血だらけになるんじゃないですか。まあ、そんな、大丈夫か。野球ね、ボールを棒で叩いて何が面白いの?え?いや、数学より面白い。まあ、それはね、面白いと思うんですけど、自分は。嘘!あなた分かってないのよ、数学の面白さを。あなたこそ、野球の面白さを何も分かっていない。野球の動画なんか見せた方がいいですね。野球の面白さに引きずり込もう。まずは YouTube に上がっている藤川球児 VS カブレラのストレート勝負。あれを見せれば、この数学の虜になっているアニーハンター先輩でも一瞬で野球マニアに。させてしまうことができると。家だって勉強とスポーツじゃ。全てを計算して証明されぬか。そうだ、俺に数学の面白さを教えてあげる。これ私のオリジナル問題集。オリジナル問題集そんなの持ち歩いてるんですか。いいの、遠慮しないで。遠慮してないんですよ別に。こんなにたくさん何問あるんですか。2525問。2525問って果てしなく多いですね。ニコニコと覚えるがいいわ。私だって冗談言えるのよ。意味がわからない。ちゃんと解いて今度感想を聞かせてね。2525問という量の多さは冗談じゃなかったんですね。アニーの問題集を手に入れた。アニーさんルート行く?なんかベッキー全然イベント来ないし。今日は学校も休みだし、公園にボランティアでも行くか。めちゃめちゃいいやつだね、こいつね。公園にボランティアでも行くかって普通の人はならないですから。これがヤンバールのすごいところ。さて何をしようかな。掃除、植木。まあ、掃除が一番無難ですかね。掃除しようか。おや、なんだこれ。これは黄金の入れ歯。そんなの落ちてんの?なんでこんなとこに入れ歯が。持っていくか。その後、落とし主に俺のアイテムもらった。パワーリンデラックス。やったぜ。バイトしとかないとなんか10ゴールドだけだと、いざという時に、やばそうだな。モンスターエナジー飲んで、バイト行こう。モンスターエナジーを飲んで、バイトに向かう。おいらでいいやんす。ヤーメン君来たのか。掘り出し物のプラモデルを見つけたやんす。ああ、まあ、雑談しながらと。うっす。長い間だ。長い間雑談してたね。
バレた。100ドルゲット。買い出しか、面倒だな。買い出しめんどくさいですよね。親父登場。ほう、投手か。一目で尋常じゃない投手と見えた。親父すごい。やっぱ結構親父すごいやつっぽいな。仕事の最中に見かけたもんだからよ。ハウスメンテナンス。芝刈りか。ハウスメンテナンスめんどくさそうだな。俺にはちょっとピザ屋でのバイトもあるんで、いいですわ。ただ働きゃいいですわ。そうだ。金って誰に似たんだ。幸せになれんぞ。お前に似たんだよ。大変でやんす。なんだ。UFO が飛んでるのでやんす。第一種接近遭遇でやんす。空飛ぶ円盤を至近距離から目撃すること。あそこでやんす。いないでやんす。矢部くん、そんなこと言ってからかってもらっちゃ困るよ。飛んでおいたことにしといてやる。メガネ越し見る矢部のあの真剣なものだし。本当に見たのか、UFO。おーい、踏み所なっちた。最悪。通院しよう。次の方どうぞ。ドクター。眠れないんですよ。私はその方面は専門外でね。マジか。不眠症の専門医にちょっと見てもらいたいですけどね。めんどくさいんで、まあこの人でいいか。2時間後。お、爆睡してる。珍しく成功したな。やったぜ。ヤンバル君野球道具を装備してるでやんすか？してないですね。筋力アップする。特殊能力を持つやつもあると。まあ、バットは装備しといた方がいいという感じですね。テレビで俺たちのリーグ情報をやってると。次にサニーリーグ情報です。単独首位のワールドギャザリングスとアイアンストーン戦の模様です。一応説明しますか。ワールドギャザリングス、エヴァービクトリー大学の野球チーム、各地から育成を集め、サニーリーグにおいて突出した強さを誇る、毎年優勝しトーナメントの出場の常連、テノロバトリックのようです。そういう感じですね。ミスケイト、数いるキャスターの中でも光ってるディアンス。目的はキャスターかよ。このワールドギャザリングスの独走を阻むのはどのチームなんでしょうか。チューリップスしかいないだろうわ。俺たちチューリップスが黙っちゃいないぜ。そうだ。最下位のチューリップスについては早くも今季の優勝は絶望的。終わった。大変でやんす、大変でやんす、めっちゃ大変でやんす。また UFO かな。アダムスキー型の円盤がジグザグに飛んでるのでやんす。アメリカ人のアダムスキーが撮影に成功した空飛ぶ円盤の形。見てみよう。消えたでやんす。やーべん。俺をからかって無駄だぞ。狼少年になるぞ。パワー。監督の評価をガンガン上げていく。てかもう少し試合なんで早めに。やんばれやべん。何ですか？イエーイエー、俺ピーナッツバター入りのチョコボール。バカ言ってんじゃねえの。あんたたちにとってはもっと嬉しいお知らせ。おやつ以上に出やすか。はて、監督、うめ、君たちの日頃の努力が実を結んだ。レギュラーに昇格する。やった、やっとレギュラーだ。ただし、レフトにはミルトンがいるからどちらかにポジションを移ってもらう必要がある。なんだと？俺はレフトがいいです。嫌だ！俺はレフトがいいんだ。ミルトン、お前どっか行け。調子のいい方、スタメンか。じゃあライトとかセンターでもいいから、ちょっと外野どっか、ヤーベン君の代わりに俺にしてほしいな。寝るか。いや、勉強する？アニー先輩から問題集。そうだ、やってなかった。一晩で済ました。強い。2525問だぞ。お、これより期末テストを始めようかと思います。では、始めー！カンニングショーですね。カンニングの成果出たか。中任試験。数日後。てか俺勉強一回しかしないけど、やばいかもしれない、これ。留年するかも。どうだ。You are F ね。いわゆる負荷。終わった。やってこないと退学。次の週に勉強しないとゲームオーバーになります。まずいまずい。OK。レポート14センチ。プラス、アニーさんの問題集。私の問題集ちゃんとやってきたのね。一応やりました。
うん、まあ解いてるうちにね楽しくなってきたりしました。今度は222問、まあ前の10分の1の問題集なんで楽勝ですね。オーダーを確認するわね。9番レフト、よっしゃミルトンに勝ったぜ。よくこの能力上げるの忘れた、最悪。まあいいや、ベッキー貫禄出てきたな。ベッキーのやつこのまま貫禄の座につくんじゃないか。オスカー様、誰？金髪のモブがたくさんいる。アメリカンのモブですね。ナルシサスの試合はいつも黄色い声援が耳につくな。お、かっこいい。お前たち生きる希望を捨てたくなければ今すぐに去ればいい。怖いな。オスカー・バレンタイン。私の一球一球は貴様たちを絶望の淵に追いやってしまう。なるほど。勝つぜ。勝ちますよ。グッドルッキン大学。あ、パワフル大学なんだ、こっちは。さあ、回ってきました。うわ、ランナーに一、二塁。しっかり打っていきたいですね。さあ、来い。俺の最後の試合頼んだぜ。ミートでしっかり。ミートでしっかり！おー、抜けた！やったぜ。回れ、回れ、回れ。満塁ですね。オッケー。どうだ？うまい！気持ちのいいあたり。もう一回来い。回ってこないか。まあ、ヒット2本打ったんで、いいでしょう。しかも試合も勝ったんでね。全然球大事だと思います。勝利。3打数2安打。いいですね。ぐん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 。結構上がるな、試合。スカウト評価も上がっていく。これ昔のパワポラね、結構普通にゲームオーバーあるんで、気をつけましょう。スカウト評価しっかり上げておきましょう。完全に私は負けだ。私はフェニックスの化身、オスカー。何度でも蘇る。試合に勝ててよかったです。能力ちょっと上げてみますか。まあ、弾道は2年にしといて。パワー。パワー全然いいにならない。パワー全然いいにならない。まだか！え、80でもいいじゃないの？どんだけ F の期間長いのこれ。トゥーン、トゥーン、で、ふんふんふん。ぐい。うわ、アデンス。急にボリューム上げたらびっくりするでやんすよ。ウォークマンでも聞いてるんですかね。悪い悪い。しかしやべん。なんでヘッドホンなんかして練習してんだ。これは、FM のロックチャンネルを聞いてるのでやんす。ロックを聞きながら練習するとリズム感ができて動きが良くなる気がするでやんす。俺もやってみようかな。はい。これ運命のカードじゃないんだ。さすがヤンバル君でやんす。いい感じで練習できたな。お、効果あり。なんかちょっとバイトしたいけど、この体力じゃあれかな。アニー先輩の問題集やるか。やっと終わった。あって朝になってるし。222問でこれだったら、前の2525問の時はどうなってたんだ。体力が限界に来ている。この前の問題集だった。やってきました。この前の問題もほぼ正解していたと。すごいな。普通に才能があるんじゃないですか。この大学なんか、シンクタンク大学から転入してくるぐらいの、ね、生徒がいるんで、意外と頭がいい学校だったりするんですかね。あなたどうして野球ばっかりやってるの？もっと勉強したら。野球は小さい頃からの夢なんですよね。今回はないみたいですね。問題集。大変でやす、大変でやす。どうしようもなく大変でやす。また UFO か。宇宙人に会った。第3種接近遭遇でやす。空飛ぶ円盤の搭乗員と接触すること。狼少年の話をしているかい。満月の両狼に変身する赤いズキンは、それはあれですね。赤ズキンちゃんですね。あのイベントなんか終わりがあんのかな、ちゃんと。早めに、あ、バイトしたいな、バイトすっか。アルバイトでお金稼ぐか。ピザ行こう。ちょっとちょっと。お宅のコーヒー熱すぎんだよ。おかげで下やけどしちゃったよ。これは大変申し訳ありません。あんた、このコーヒー飲んでみろよ、ほれ。はいと言えしかない。ここではいを使っていいのか。いいえ、私は潔癖症なんで。人が口をつけたものは一切飲みたくありません。ということで家にしておこう。熱いの苦手なんで勘弁してください。あ、やる気下がった。最悪。まあいいや。こういうの、こういう客にもしか対応していくと。みんな今までありがとう。あ、お別れ。なんかお別れ会したいですね。うちのピザ屋に来ないですか。俺は中退することにしたんだ。
中退。なんかもったいないですね。ここまで来て。俺の頭じゃさすがに無理だって教授に言われた。はあ、残念。まだ就職先も決まってない。なんかその辺の草野球チームで野球しながらバイトすればいいんじゃないですか。生きてりゃなんとかなる。なんか旅とかに出てほしいですね。ロバートさんには。新しいキャプテン。俺にしてくれ、頼む。トビーはダメだ。こいつに権力を渡したら全てが終わる。破滅に向かう。チームが破滅に向かう。お、うむ。じゃあ誰だ。俺だったりして。お、俺だ。やったぜ。違うわよ、アルミンやね、監督。監督直々のご指名だ。一年生にキャプテンはちょっと苦重いかもしれないが、キャプテンになると8回から全ての選手を操作することになります。それまあめんどくさいですけど、まあいいか。まあまあまあ、これはいでいいでしょう。これ家にするとトビーになっても困るんで。なんだその昨日の返事は。え？マジかよ、挑戦がないと無理なの？ふざけんなよ。トビー先輩回転か。腹の予感でやんす。今の無理だろ。ハイで無理だったら何やっても無理だろ。挑戦しか無理だろ。そんなん知らんわい。あれはアニー先輩。あ、アニー先輩来てくれた。ちょっとベッキーの評価めちゃくちゃ下がってるからな。アニー先輩にしようかな。なかなか面白そうね。ボールか。また当たる。また当たったのか。脳がバグってくるんじゃないか。ここはどこ？私は誰？アニー先輩大丈夫ですか？ボールの弾道計算できるんじゃなかったでしたっけ？そんな瞬時にさすがにできないですよ。野球に夢中になる気持ちが少し分かったわ。なるほどね。野球には様々な計算でも大切ですよね。まあ確かに打率とかね、そういう敵のね、ピッチャーが投げてくる球種とか、何を狙うかみたいな、そういうのもありますね。だから数学を私が教えてあげるわ。お、電話号ゲット！やった。これでデートできますね。モテモテが上がった。モテモテが溜まってレベルアップすると、モテモテスキルが身につけます。モテモテスキルを身につけたおデートをうまく進めたり、女性にモテやすくなります。さらにスキルが上がると人気者として注目され、スカウトの高評価につながったりもします。いいですね。よし、今から新入部員の紹介を行う。うわ、なんか、すごいの入ってきた。おい、さっさと自己紹介してる。なんだこいつ。あれは俺がまだガキの頃だった。雨が降っててね。やんだ途端に虹が見えた。地平線の彼方に。マジで変なやつ入ってきた。ちょ、キャプテンもうこいつは入部させなくていいですよ。よろしく。レックス。虹を見たレックス・ランダースさ。あんた虹を見たかい。ロックですね、こいつ。帰るよ。ちょっとバンドの練習があるんでね。掛け持ちですか。どっちかにしろ。どっちかに集中してくれ。面倒なやつ押し付けてくんなよ。レックスが入部しました。次、マーク。マーク・ワイズマンです。こいつはなんかまともそうでいいですね。高校時代はキャッチャー。まあでもこんな大学に入ってくるようなやつは大した能力じゃないんだろうな。次の練習は来週の月曜ね。俺の楽しみにしていた映画、プロボーラー4、失われたマリーボール。公開初日。何それ。主人公ストライクのプロボーラーとしての成長を描いた青春コメディ。4作目の失われたマイボールでは、マイボールを紛失した主人公が疑心暗鬼に陥り、次々と友達を亡くしていくストーリー。何なんだこのストーリーは。プロボーラー4っていうことは結構続いてますね。プロボーラー5で最終章と見せかけて、まだ 10g で続いていくパターンのやつですかね。その代わり次の先発ピッチャー、そう、アルビンでいいよ。トビーもお前投げなくていいから、お前ベンチでなんかサイン出してろ。え、それだぜ。キャプテンの権威にやれた。キャプテンってでもそんな偉いから、なんか監督のオーダー通りにやればいいんじゃないですか。オーダーキャプテン決めれないでしょ、そんな。そう格下すんなよ。このままじゃうちのチームはますますダメになるぞ。その他新入部員たちが入部しました。全員坊主ですね。やる気が入ってますね。